皆さん、はじめまして。先端恐怖症と申します。前回は、エイム力がなくても勝てる方法、打ち合いに勝てないと必見ということで、勝てる方法をお教えさせていただきました。結構ね、高評価だったので、今回も解説系の動画を出そうと思います。今回は、ソロですね。ノラマッチング。ソロのノラマッチングで、勝てる方法っていうのをお教えしようと思っております。ズバリですね、連携する方法っていうのがありまして、何なのかっていうと、これですね。皆さんこれ使ってますかね？右下。シグナルの右下。攻めたいなっていう時に、絶対私は押すようにしてます。これ使ってる人ほとんど見たことないですね。なんで使わないんだろうって、純粋に疑問に思ってます。はい。ぐらいめちゃくちゃ大事だと思うんですよね。まあ、運営側がね、このせっかくこんだけの種類のシグナル、連携できるためのシグナル用意してくれてるのに有効活用してない人が多いなっていう印象があります。もちろんね、文字通りもわかると思うんですけど、こう行きたいなっていうところに対して攻撃する。で、やっぱやめるって時とかは防衛するってやればいい。もうこれだけでもかなり連携できると思いませんか？なんで私は絶対に攻めたいときは右下。で、やっぱやめてやめてっていうときは左下。押すようにしてます。まあ、その他にも、まあ、シグナルの話なんですけど、例えば、目の前にあるもんもう全部、こうやってピン刺しちゃっていいんじゃないかなって個人的には思ってますね。で、武器変えたときとか、こうやってウィングマンここあるよって教えてあげた方が絶対いいと思うんですよね。で、よくね、ソロやってる方だったら、結構、分かっていただけるんじゃないかなと思うんですけど、ピンをたくさん刺す人って、すごい連携しやすいんですよ。だから、ピンを刺すことによって、単純に連携できるってだけじゃなくて、味方への信頼、関係っていうのも、すごい高まるんじゃないかなっていうふうに思います。まあ、されど、たかがピン、されどピンって感じで、ピンは積極的に刺すようにしてます。でそれから、あさられてないよっていう時は、右を刺すようにしてます。ここら辺あさられてないわ、つって。で、ドアが開いてたりしたら、あ、この辺あさられてるわ、つって、左上。これをやるだけでも、だいぶ、あさられてたら敵がいるかもしれないなっていうことで警戒もできるし、で、もう、あさりたいって言ったら、あ、じゃあ敵はいなさそうだなっていうので、それ、時代ですらも、連携として使えるんですよね。それから、結構上手い人とかでも、あんま使ってないな、有効活用できてないなって思うのが、敵ピンですね。まあ、よく使うやり方としては、ここの人アーマー割ってるってリロードしながらやる人いると思うんですけど、私の場合は、もう、撃ちながら、わかりますかね？撃ちながら、もうピン刺すようにしてます。で、このピンのいいところって、味方視点で自分がどこを狙ってるのかっていうのが分かるところだと思うんですね。例えば前回の動画でフォーカスを合わせるって話をしたと思うんですよね。こことこことここに敵がいた場合、まあもしね、ボイスチャットをしてたら、まあレイスだったらレイス狙う、レイス、レイス、レイスって言いながら連携できるんですけど、ノラだとそうはいかない。その時にどうすればいいかっていうと、もう撃ち始めから、もう敵ピン。刺して、撃ちながら敵ピン刺して、リロード中も敵ピン刺してっていう風にやれば、誰を狙ってるのかっていうのが一目瞭然ですよね。なので、どんどんピンは刺すべきだと個人的には思ってます。ピンがうるせえよって場面があると思うんですけど、それってダウンしてる時だと思うんですよ。ダウンしてて、敵ここ敵ここみたいな。っていう時はうるせえなって思うと思うんですけど、それ以外はもうどんどんピン刺していいと思います。といったところですかね。で、パソコン版の人は、まあ、デフォルトで F キーが、敵シグナルになってると思うんですけど、絶対に、マウスのサイドボタンとか、クリックとかに、絶対に敵ピンをしないこと、のがありまして、打ちながら刺せるっていうのが、まあ、いいところなんですよ。この敵ピンの、いいところは。で、これが、右クリックだと、こう、敵ピンを押すたびにこう、ずれちゃうんですよ、エイムが。
だから絶対ずれない左手。で、私の場合は E キーにしてます。まあ、デフォルト F キーなんですけど、押しやすくて、かつ、エイムに影響しないボタンに割り当てるのが大事だと思ってます。コントローラーの人は、まあ、どうなんですかね。右クリックの押し込みだけは絶対にしないとかですかね。あと、キャラコンも、なんで、左スティックの押し込みも絶対しない方がいいと思います。まあ、トリガーとか、L か R のトリガーとかが一番、やっぱ、打ち合いながら押しやすいです。普通のピンですね。普通のピンに関しては、まあ、ここにアイテムあるよとか、ここ行きたいよとか、まあ、それこそここ攻めたいよっていう時は、まあ、瞬時に打ちながらそういうことはないと思うので、それに関しては別に、エイムに影響のあるボタンに割り当ててもいいと思います。はい。で、まあ、攻めたい時の注意点なんですけど、前回の動画でも言った通り、自分が最前線にならないようにしなきゃいけない。ノラは特にそうだと思いますね。例えばパスファインダーで、こいつ攻めたいって時にこうやって自分で行って、で、ボロラーってやって、あ、こいつローなんだよつって。で、ダウンしちゃって、こいつロー、やってくれよ味方っていう場面結構多いと思うんですけど、まあ、それこそ味方にしっかりくっついて、離れないようにして攻めるっていうのが、ノラこそ大事だと思ってますので、そこだけ注意していただければなと思います。おさらいすると、攻めたいときは、行く。とどまりたいときは左下。あさられてない場所とか、自分があさりたいなって思う場所。まあ、単純に、初動とかは、これを刺すことによって、味方と被り、同じ場所をあさらなくて済むっていうのもできると思うので、これかなり多用してます。で、あさられてたら、あさられてるから警戒してってこともできますし、無駄あさりもしなくて済みますよね。いったところですかね。敵だわ。まあ、監視。まあ、感謝さん使わないかな。はい。感じで。ノラこそピンを、シグナルです。シグナルを、有効活用してみてはいかがでしょうか。本当に、たかがピンだと思うんですけど、めちゃくちゃそれだけでも、かなり変わってくると思うので、ぜひ実践してみてください。はい。まあ、ピンを刺しすぎるに越したことはないので、どんどん刺しちゃっていいと思います。こんな感じで、ぜひともですね、運営側が用意してくれたシグナルをですね、有効活用して、ソロ、ノラマッチング、勝てるように、お互い頑張りましょう。ということで、お疲れ様でした。もしなんかこういう動画出してほしいとかいうのがあったりとか、この動画のに対してのなんか参考になったとか、あればぜひコメント、高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。それじゃあ、お疲れ様でした。